自分の体質に合ったトレーニングをすることが筋肉を大きくするために重要である。皆さんこんにちは。論文で解決チャンネルのお時間です。さあ本日は筋肉が大きくなりやすい人の特徴2選ということで、今現状科学で明らかになっている筋肉が大きくなりやすい人の体質を徹底解明していきます。この情報を知ることによって筋トレの方法や栄養補給の方法を自分の体質に合わせて変えていく必要がありますので、ぜひ今回の情報で自分に合ったトレーニングを再考していただきたいと思います。それでは行きましょう。筋肉が大きくなりやすい人の特徴、まず一つ目は骨量、骨密度、これです。骨格の大きさこそが筋肉量の上限を決める大きな指標になるんです。代表的な研究が2009年にスポーツ栄養学の権威であるフランシス・エドワード・ホルウェイ博士が行った研究になります。アスリートの骨格量と筋肉量の関係を調査した研究になるんですが、結論として骨の重量が1キロ増えるごとに5キロまで筋肉を維持することができ、筋肉と骨の比率が5対1に近づくにつれて筋肉は増えなくなるという傾向が見られたという結論でした。基本的に筋肉は骨と骨に付着しますので、やはり骨が強い人ほど筋肉が大きくなりやすいということです。そしてこれは骨量だけではなく骨密度も重要だということが2014年のファムゴックサック医科大学のメタ分析で明らかになっていまして、18歳から92歳までの男女2226名のデータを分析し、骨密度と女子棒体重には有意な相関があったということで、骨の健康イコール筋肉の健康だということが明らかになっているんです。また2019年のリエージュ大学の研究では、この骨密度と筋肉に関しての経時的変化を見たメタ分析が発表されまして、とても面白い結果が出ています。経時的変化というのは、要は時間の経過によって骨密度が増えていくと筋肉量はどう変化していくのかを子供を対象に調査したということです。先ほどのファムゴックサック医科大学の研究でもそうでしたが、どちらも研究デザインが最も信頼性が高いとされているメタ分析ですので、これとても参考になりやすいデータかと思います。でも早速結果なんですが、実際の論文の図を出すとこんな感じになっていまして、骨密度が上がれば上がるほど筋肉量が増えていくという結論でした。つまり筋肉を増やしたいなら骨の健康も考える必要があるんです。どうしても身長なんかの骨量というのは遺伝的な要素が約 70% 関わっていますので、努力によって増やせる量は少ないですが、骨密度というのは骨の健康の指標になりますので、日々の生活で決まってくる部分が大半を占めています。どうしても筋肥大と聞くと筋肉にしかイメージが向かわないと思いますが、筋肉が付着している骨を強くすることも筋肉をより大きく、そしてより強くするためには必要になるんです。なのでここからは骨を強くする筋トレと摂取するべき栄養素を分かりやすくお伝えをしていきましょう。まあ、なんですけれども、骨を強くする筋トレをここで詳細に解説をすると、まあ、どうしても時間が足りなくなってしまいますので、この骨を強くする筋トレは次回の動画で詳細に解説をし、この動画では摂取するべき栄養素を中心に解説をしていきます。科学で明らかになっている骨を強くする栄養素は3つです。まず1つ目は代表的なところでカルシウム。まあ、どうしてもこういう栄養素を紹介するとサプリメントで取ろうっていう安直な考えを持つ方がいらっしゃいますが、サプリメントで取っていい栄養素と取ってはいけない栄養素というのが存在していまして、カルシウムは取ってはいけない栄養素の代表格になります。以前の放送でも何度か言っていますが、カルシウムは骨を強くしますが、取りすぎても意味がなく、取りすぎたカルシウムが血管にこびりついて血流を悪くしてしまう恐れがありますので、カルシウムはサプリメントではなく小魚なんかの食品で摂取するようにしましょう。次、二つ目の要素がマグネシウムです。マグネシウムは骨の原料となるミネラルですので摂取する必要があります。マグネシウムも小魚やナッツに多く含まれていますので、サプリメントではなく食品で補うようにしましょう。そして最後、三つ目がビタミン D とビタミン K です。ビタミン D と聞くとそれだけで骨が強くなりそうっていう風に勘違いをしている方がいらっしゃいますが、ビタミン D はビタミン K と合わさることによって初めて骨を強くします。日光に当たることによってビタミン D は補充できますが、最近の研究ではそれだけでは不十分だということも明らかになっていますので、私自身はビタミン D とビタミン K に関してはサプリメントで補充するようにしています。以上が骨を強くする、そして筋肉のポテンシャルを上げる栄養素3選でした。どうしても筋肉だけに意識が向きがちですが、最近筋肉の成長が止まっているよっていう方は骨密度を上げるトレーニング、食生活を送ってみてください。筋肉が大きくなりやすい人の特徴、まず一つ目は骨量、骨密度でした。では次、筋肉が大きくなりやすい人の特徴2つ目は遺伝です。
おいおい何言ってんだよ。遺伝の話なんかしたらもう筋トレする意味なんてないじゃんと思う方もいるかもしれませんが、これ全くもってそういう話ではなく、希望の光が見える話をしていきますのでご安心ください。もともと筋トレの効果に遺伝的な要素が関係するとやり始めた代表的な研究が2005年、今から約17年ほど前に発表されたマサチューセッツ大学の研究です。585名の被験者を対象にして筋トレによる12週間の追跡調査を行い、筋肉のつき方に大きなばらつきが認められました。すべての被験者の平均を取れば、12週間のトレーニングによって筋力は平均 54.1% 増大し、筋肥大は平均 18.9% 向上したんですが、個人で分析をすると筋力は12週間のトレーニングによって 250% も向上する人がいれば、全く効果がないという人も存在し、筋肥大に関しては最大で 55% 増大する人もいれば、逆にマイナス 2.5% ということで、トレーニングによって筋肉が小さくなってしまうという方も存在し、筋力トレーニングの効果というのは個人の遺伝的な要素が強く関連する可能性が示唆されているんです。そしてこの遺伝的な要因に決定的な関連を認めたのが、2011年にロンドン大学から発表された研究になります。56名の男性を対象にして週5回の足トレを12週間行い、筋肥大の効果を見るという研究です。そしてそのトレーニングの効果に対するばらつきを、筋タンパクの合成を司っている遺伝子の量で分析するというとても貴重な研究になります。これも単純に言ってしまえば、人によってトレーニングを行うことによる筋タンパクの合成遺伝子というのはどう変化するのか、そしてその遺伝子が多い方が筋肉の量は増えるのかを12週間を使って調査したというわけです。でも早速結果なんですが、実際の論文の図を引用させていただくと、やはり筋肉のつきやすさには個人差が大きく、筋肉が増えにくい人と比較し、筋肉が増えやすい人は約4倍も筋肉量に差があったという結果が出ています。そして筋肥大が起こりやすい人というのは筋タンパクの合成遺伝子の量も多く、図を見ていただくとわかるように、筋タンパクの合成遺伝子の量と筋肉量には強い相関関係があることが明らかになりました。つまり筋トレの効果には遺伝的な個人差があるということです。ここまで聞くと、俺の筋肉が強くなりにくいのは遺伝子のせいなんだ、もう筋トレなんてやめてしまおうっていう方もいるかと思います。ただしこのたった一つだけのこの研究だけでその結論に至ってしまうのは大きな間違いなんです。この遺伝と筋トレの効果について終止符を打ってくれたのが、2017年に順天堂大学から発表されたメタ分析です。筋トレの効果と遺伝に関して24の論文を分析し、握力や筋力、ジャンプ力などは遺伝とどう関係しているのかの調査が行われ、これとても面白い結論が出ています。でも早速結果なんですが、実際の論文の図を出すとこんな感じになっていまして、握力、筋力、ジャンプ力、すべての項目において遺伝的な要素は大体 50% であり、全体的な項目の遺伝率は平均で 52% という結論でした。つまり筋力という項目から見れば、遺伝的な要因と環境的な要因は半分半分というわけなんです。音楽の才能なんかは遺伝的な要因が 90%、身長は 70% と言われていますが、筋力というのは 50% が日々の努力によって決まってくるというわけです。なので遺伝子が悪いから筋肉がつきにくい、筋力が強くなりにくいというのはただの言い訳でしかなく、どうやって自分の遺伝的な要素をうまく利用しながら筋肉、筋力を上げていくのかを考えていくことが重要になります。ボディービルダーレベルの体を作るにはやはり遺伝的な要素も関係していますが、かっこいい体にボディメイクするためには遺伝的な要素ではなく、日々のトレーニングを自分の体に合った方法にリメイクしていくことが重要になります。私がお勧めするリメイク方法としては、まずは自分の筋肉の遺伝タイプを知ることです。自分の体の筋繊維の割合が側筋繊維が多いのか遅筋繊維が多いのかを知ることによって、筋トレの負荷、回数、セット数を調整していくことが重要になります。筋肉を大きくしたいという方に必ずやってほしいのが筋遺伝子の検査です。5000円程度で自分の筋繊維のタイプを知ることができますので、概要欄におすすめの検査キットの URL を貼っておきますので、興味がある方は見てみてください。この検査で全てがわかるわけではありませんが、おおよそ自分の体は側筋繊維が多いのか遅筋繊維が多いのか、もしくはバランス型なのかがわかります。側筋繊維が多い方であれば、以前放送した筋トレの最新理論という放送でお伝えをした筋ボリュームを増やしていくことが最も重要ですし、遅筋繊維が多い方であれば筋ボリュームを増やすためには重量を意識するっていうよりは回数を多めにしていくことをお勧めします。遅筋繊維であれば最大発揮筋力というのは弱いですが、筋持久力が高いので回数を多めにして
筋ボリュームを増やしていくことが最も重要になります。また 1RM80% 以上の高負荷なトレーニングをしっかりと取り入れることによって少ない速筋繊維が大きくなっていきますので、筋ボリュームを高めるトレーニングプラス筋力を高めるトレーニングを交互に入れていくことをお勧めします。この負荷量に関しても以前の放送で詳細にお伝えをしていますので、概要欄に動画を貼っておきますので、興味がある方は見てみてください。そしてその他にもタンパク質の摂取、最新理論を使った意思的トレーニングも遺伝レベルを超えるためのエビデンスが確立している方法になります。特にタンパク質量を増やすことは筋肥大が起こりにくくなった筋トレ上級者の筋肥大を伸ばすというデータもありますので、自分は筋肉がつきにくい、つきにくくなってしまったという方は必ず試してほしい方法になります。最新理論を使った意思的トレーニングでおすすめなのはドロップセット法です。論文数は少ないですが、遺伝レベルで筋肥大を起こしやすくなるというデータもありますので、ぜひ試していただきたいと思います。こちらも関連している過去動画を概要欄に URL で貼っておきますので見てみてください。筋肉がつきやすい人というのは遺伝的な要素が関連しています。ただしその関連率は約 50% なので、遺伝を超えるため、自分を超えるために科学的な情報を駆使して筋力トレーニングに励んでください。以上が筋肉がつきやすい人の特徴2選でした。論文で解決チャンネル。それでは最後に本日のまとめです。本日は筋肉がつきやすい人の特徴として骨量、骨密度、遺伝子をご紹介させていただきました。骨量に関しては遺伝的な要素が強いですが、骨密度は日々の生活で上げることができます。筋肉というのは骨と骨についていますので、しっかりと強い骨を作り上げることは強い筋肉を作るために必要になります。骨を強くする方法として、骨を強くするに特化した筋トレと食習慣があります。筋トレに関しては次回の動画で詳細にお伝えをしていきます。食習慣で重要なのはカルシウム、マグネシウム、ビタミン D プラス K の摂取が重要になります。カルシウムとマグネシウムに関してはサプリメントではなく小魚やナッツで摂取し、ビタミン D とビタミン K に関してはサプリメントでの補給をお勧めします。そして遺伝的な要素ですが、大体筋トレの効果の 50% ほどが遺伝的な要素に左右されます。ただし残りの 50% は日々のトレーニングによって変動しますので、日々の努力で素晴らしい体を作ることは可能です。自分の遺伝的な要素を把握した上で筋力トレーニングをリメイクしていくことが重要になります。何事も必ず遺伝というのは関連しています。ただし遺伝子のせいにしてしまったら全て言い訳で終わってしまいますので、自分の体は自分でコントロールをして素晴らしい肉体を作り上げましょう。それでは本日は以上です。ご視聴ありがとうございました。